エリア中からします。発車します。お待ちください。お待たせいたしました。前のお客様ありがとうございます。この車は舎人町先回り入谷舎人順間でございます。途中お降りの方は裏でお願います。次は観音橋でございます。安心な分娩、妊娠管理、不妊症のご相談はマスキングへ移行場前の向こうで徒歩3分です。
台新住公園入り口でございます。IC カードで運賃お支払いの場合には、駅などで IC カード内にあらかじめご入力の上ご利用くださいますよう、皆様のご協力をお願いいたします。次、止まります。車内通行証まで扉が開くまでご注意ください。こちらです。次は大文字橋、大文字橋、舎人センター入り口でございます。
平5丁目です。発車します。おつかまいください。ご乗車になりましたら、お近くの席か手すりにお備えください。なお、走行中の席の移動は非常に危険ですので、おやめください。次、止まります。車内服をするので、扉が開くまで、はい。
この場を離れないようにしましょう。みんなで気づく住まいの発展、地域の防火。お
二高町でございます。本日は東武バスをご利用くださいましてありがとうございます。